いよいよですな、政宗様。ああ、竜の時代がもう間もなく訪れる。最後に一つだけよろしいか。どうした、また改まりやがって。あなたはあの日俺に救われたと確かにそう言った。ですがこの小十郎もあの日あなたに救われたのです。小十郎いささか感傷に浸りすぎましたな。さ、政宗様、今こそあなたのお心を示す時です。ああ、ついてこい小十郎、そしてこの背を守れ。 It's the day of beginning! Come with me! の乙女を癒す日とする。みなゆっくり休んでいけ。癒すと言ってもお湯しかないのね。まああなたなら仕方ないのかしら。姫巫女殿、どうだろう、あまり立派ではないかもしれないが。そんなことはありません。間近で見るととっても大きくてふわっと柔らかそうです。まじまじ見られるとちょっと照れるな。でも少しくらいなら触っても大丈夫だぞ。羨ましいです。何を食べるとこんなに大きくなるんでしょう。これは一体何の話を。こうして戦場に立ってこそ、いいの戦を止めない。頼りないところを見せたらこうだ。分かったな男衆、許せ。目まぐるしいな、それがお前たちの生き様か。私は楽しませてくれるんだろう。まだだ、まだ足りねえ。ご神託がありました。あなたは嵐を呼ぶ雲であると。だからズババババババーッと振り払っちゃいますよ。あなたがこのふわっと大きなトラさんを見に来たんですか。トラのことでしたか。確かにゴリスマですな。しなやかで可愛いメストラだろう。よし、特別だ。私の愛子と戯れても構わないぞ。ほら、思ったより滑らか。いいお湯じゃない。はい。別にそう簡単には倒れねえか。見上げた根性だ。Go to Rising Tomorrow!
姫巫女殿、弱みの後はぜひ私の占いも。いいですよ。ちょこっと汗をかきました。ジャブーンとお風呂いただきますね。孫一殿、どうかこの手で直接その、それを。他人に触れられるのは苦手だが、まあ構わない。減るものではないが、優しくな。おお、これが男どもを虜にする孫一殿の。ほら、少し乱暴だぞ。撫で回される方の身にもなってみる。これは失礼。ついこの感触を手に焼き付けねば。女子同士で一体な、何が。入っても大丈夫でござるのか。わらわと書いて美しいと読む。ねえ、知ってた？我らの未来は我らが選び、あまたの戦場を切り開く。それが最下の生き様だ。確かに。なんだ、お前もこの砲台に興味があるのか。せっかく珍しい武器を試していたのに邪魔が入った。最下級の砲台の話でしたか。拙者はてっきり。いや、いいのよ。ちょっとほてってきたわ。男たちを手玉に取るテレインテク、見事だ。我らもその戦法を学ぶべきか。はあ。せっかく来たんだ。少し温まって油とすすを落としておいた。相手に見とれたりとか。まさか。男がのさばり、涙するのは乙女ばかり。国の行く末、もはや
男などに任せておけない。私はナオトラ、誰よりもひたむきなるトラだ。お前のような何食わぬ顔の男が一番怪しい。女風呂は断じて覗かせない。マリアが入浴中だ。話し相手が欲しいところね。誰でもいいからいらっしゃい。明日ないぞマリア、もっと乙女のつつましさをわきまえろ。あら、なんだかちょっと納得いかないわね。ここの守りは男衆に任せる。期待してやる。答えてみせろ。了解です。力ずくで踏み込むとはハレンチな。想像しいわね。これくらいで大げさに。乙女にとって憩いの時の大切さがわからないのか。ナオトラ、あなたちょっと暑苦しいわよ。血を張ってこそ見えるもんがある。落ちてみるのも悪くねえさ。そうそう、まあ確かに伊達の雰囲気は楽しそうではあるけども。飲んで会いに来るなら、もっと静かにお願いね。決めようぜ。どちらが黒で、どちらが白か。乙女の前から逃げ出すな。まっすぐ目を見て話を聞け。お引きください、ナオトラ様。お一人では無茶です。なんだお前、そんなに私を見つめて。卑怯だぞ。あなたもまたわらわが欲しくて手を伸ばすのね。でもどうかしら、あなたはわらわを奪うにふさわしい。私としたことが乙女の憩いを危険にさらすとは。いいお湯だった。気分がいいから一差し舞を見せてあげようかしら。マリアもこの人の良さを認めたようだな。あいつのためにも倒れるわけにはいかねえんだよ。あなたもわらわの姿に見とれているの。どう、隅から隅まで美しいでしょ。この宝物と恋文をお受け取りくだされ。本当にやれやれって感じだわ。
言ってみろ、あんたはどんな国を作りたい。わらわは罪深い。わかっているわ。みんなわらわを求めて争っているのだから。誰もわらわの前についてこられないのかしら。あなたが求めるのなら、いつでもどこでもあなたの攻めを受け切るつもりはあるわ。理解した？わらわの価値がどれくらいか。異国にはマリアの美しさを称える歌があるの。素敵でしょ？あなた、聞かせてちょうだい。俺らの光を焼き付けな！やりゃいいんだろうが。汗かいちゃった。今度の湯船はどこがいいかしら。俺が進むは竜の道。フォローミー。後悔はさせねえぜ。終わりましたな、政宗様。いいや、まだだ。今この日の元には光を失った奴が5万といる。これからこの国を滑るためにも俺はそいつらに会わなきゃならねえ。小十郎、今日からお前が欧州筆頭だ。俺はこの国のすべてを見る。欧州を任せられるのはお前しかいねえ。行かれるのですな。ああ、その役目
確かに受けたまわりました。この小十郎が必ずや欧州の地を守り抜いてみせましょう。あなたは先へとお進みください。まことの王、竜王として。ああ、それなんだがな、やっぱやめだ。はっ。いろいろ考えたんだがな、やっぱ俺に王ってのは似合わねえ。はっ。覚えてるだろう、小次郎。俺に筆頭と名付けたのはお前だったんだぜ。今行くぜ、まだ見ぬお前ら。日の本筆頭伊達政宗、押して参る。乱世を駆け抜けた英雄、創世の道のり。新たな日の本は一人の英雄により築き上げられた。誰もが前を向いてやがり。俺のしたことも無駄じゃなかったわけだ。その時代は千年の時を超えて繁栄を極めるのであった。